こんにちは。今回はゆこのたまぼです。うちではコオロギ飼育を数年前から続けていますが、増えすぎて冷凍したコオロギもたくさん溜まったので、去年は飼育を休止したりしていました。ただ今年は超小型ヤモリのペトリハリユビヤモリがやってきて、その時に購入したイエコをまた増やしています。増やす一番の理由は今年次々生まれているハイナントカゲモドキのためです。個人的には柔らかい小さいコオロギがベストな餌だと思っているので、自分で増やして小さいコオロギを確保しています。とはいえコオロギはすぐに大きくなるので、常に親コオロギに産ませ続けなければなりません。夏の暑さのせいか、先月は親コオロギだけが一旦全部死んでしまうことが発生したのですが、また小さいコオロギを成虫まで育てて産ませています。成虫のメスコオロギは湿った場所を見つけて卵を産みまくります。ただ湿った場所があると湿度が高くなるので注意が必要です。うちでは特に通気性の悪い普通の昆虫ケースを使用しているので、産卵床の素材によってダニやカビが大量発生することも多いです。産卵床にはどうしても親コオロギが糞をするので、そこから腐敗が広がります。ただ現在使用している鹿沼土小粒だと通気性が確保できるので、今まで使ってきたものの中ではかなりいい感じです。今回は産卵床を新しいものに変えて、イエコがどれだけ卵を産みまくるのか調査したいと思います。メスコオロギは10匹ほどで4日後に産卵床を回収して見てみます。新しい鹿沼土の産卵床に変えて100時間が経ちました。側面から見てわかるように大量の卵が確認できます。鹿沼土はかなり乾燥しているようです。少し掘ると多少湿り気はあるっぽいです。毎日状況を見てコオロギを管理していますが、この土の浅さだと2日に1回は水を加えないと完全に乾燥してしまいそうです。なお小さいコオロギがいますが、さすがに孵化するにはまだ早いです。前の産卵床から生まれていたものです。今回は一度卵をすべて確認してみますが、用土が乾燥していたのでたまたま思いついてやってみました。鹿沼土の粉っぽさによっていい感じにパラパラになっていました。ただ側面に産んだ卵は湿り気が強そうです。こういう状態で固まったために卵が腐り、カビやダニの発生を生んでいるのかもしれないですね。ピンセットで剥がそうとすると一部の卵が潰れてしまいますね。アリ飼育でよく使う筆で剥がすと、ダメージを少なくして剥がすことができました。剥がした卵はこんな感じです。別容器に移した産卵床から鹿沼土の粒を取り出します。確認するだけなので大雑把に取り除いていきます。鹿沼土はとても軽い用土で選別はとても簡単にできました。側面に張り付いた卵も合流させて、ついに産んだ卵の全貌がわかります。こちらが10匹ほどのメスコオロギが100時間で産んだ卵です。細長いお米みたいなのが全てコオロギの卵です。数えきれない量ですが、多分500個以上はある感じです。コオロギ500匹と考えるとすごい量ですね。4日間だけ産ませただけでも大量に増やすことができます。むしろ側面で固まった卵のように、産ませすぎて卵をダメにするくらいなら、短期間だけ産卵床を置いて回収するのがいい感じですね。
さっき細長いお米見たいと言いましたが、私はコオロギ飼育で卵を見る機会が多いので、むしろ細長いお米を見るとコオロギの卵を想像してしまいます。余談はさておき、観察が終わったので卵を戻していきます。先ほどのタッパーではすぐに乾燥してしまうことが分かったので、深い容器に変えて卵を戻しました。一応均等になるように戻しましたが、こんなことは今までやったことがないのでどうなるでしょうか。コオロギの卵はカビたりダニが大量発生した後でも、被害に遭っていない卵から次々生まれてくるので結構丈夫です。多分大丈夫だと思いますが、また孵化する時期になったら報告したいと思います。ということで、ヨーロッパイエコオロギの卵の観察でした。やはりコオロギは短期間でも大量に産卵していることが分かりました。産卵床についてですが、親コオロギが掘り返さないように鉢底ネットを置いています。ただこのままだと、わずかな隙間からコオロギが潜り込んできます。現在では網が動かされないようにクッションテープを貼っていますが、結構いい感じでトラブルは減りました。ほったらかしでも増えまくるゴキブリ繁殖より工夫が必要になりますが、とにかくコオロギは成長が早く一気に増えまくるので、すぐに大量の生き餌が欲しい方はぜひチャレンジしてみてください。それでは今後も飼育している生き物の報告をしていくので、次回の動画もよろしくお願いいたします。